時価30億円ルビー盗難、警察出動、白昼の銀座騒然。多くの人が足を止めていたのは東京銀座に立つビルの前。その一角には立ち入り禁止の規制線が張られ、荒ただしい出入りする警察官の姿があった。白昼の銀座で起きたのは時価30億円の巨大ルビーをめぐる盗難騒ぎ。現場となったビルの5階は貸しオフィスで、そこで商談が行われていた。27日正午過ぎ、中央区銀座6丁目のビル5階からルビーの原石が盗まれたと110番通報があった。ルビーは重さおよそ4キロの原石で、時価30億円相当。調べによると現場では当時ルビーの原石の商談が行われていて、通報はその商談中にルビーの原石が持ち去られたという内容だった。しかしその後の調べで、ルビーはある女性が男性に販売を委託していたもので、当時ビルで売買について話し合っていたところ決裂。そのため女性が持ち帰ろうと部屋を出たことで通報される事態になったという。詳しくははじめくんのブログへ。